8月の24日、白菜です。種まきをして、3日経ちました。ほぼ発芽してますね。一部してないとこありますけど、こちらもほとんど発芽しています。こんな感じですかね。128のトレイを5つ使って白菜の報酬60日の種まきをしてました。底面吸水してますので、しっかりと水がまだあります。だからトレイが重いです。なので、まだあと2日ぐらいは水まきはしなくてもいいのかなというところです。ただやっぱりちょっと天気がね、思わしくないので、徒長する可能性があるということで、まあその辺がちょっと心配ですけど、まあ予定通りこれでいくと9月の15日ぐらいには定植できるのかなというところです。まあそれに向けて、畑の方の、準備もしていかなければいけないというところです。これは紅はるかです。何をするかというと、これちょっとね、たくさん茂ってますので、こいつを取って、これ切ってですね、芋づるっていうんですか、収穫していきたいなと思っております。これ食べると美味しいんですよね。ちょっと片手で撮影してますので見苦しいですけど、こういった形で芋づるを収穫して、大体これを30本ぐらいかな、こいつを30本ぐらい袋に入れて100円120円ぐらいで直売所の方に出荷したいと思います。さすがにこんだけツルが伸びるとすごいですね。これ少々取っても大丈夫でしょうこんな感じかな。まあこれでここをちょっと全部、ちょっと収穫、芋はまだねこの中に入ってますので、芋づるを先に収穫して、食べてしまう、もしくは出荷してしまうということです。今年のこの、紅はるかは1年前の芋を種芋にして、芽出しをして、その芽出しをした苗を使って作っていますので、経費はかかってない、まあ僕の工賃ぐらいですか、まあといってもね、畝を立てて差し込むだけでしたんで、そんなに大したあれではないですけど、ということで、今日は白菜の発芽の様子と
芋づるですね。芋づるの収穫ということでお送りしました。まあ、こんな感じで、取ってあと袋に入れて、出荷したいと思います。まあそうするとね、あのこのボーボーの草も、後始末がいらなくて済みますので一石二鳥ということになります。そういうことで、本日の動画を終わりたいと思います。ご視聴ありがとうございました。それではバイバイ。